とりあえず珍しいですね、源田先生が一人で留守番なんて。なんかでかい案件でも入ってるんですか？ああ、まあある意味じゃでかい案件だ。沙織君と星野君二人がかりで担当してもらってる。もしかして殺しの弁護とか？いや、迷惑防止条例違反。ん？それって痴漢ってことですよね？ああ、2ヶ月ぐらい前にあったやつだ。駅のホームで逃げた痴漢が通行人たちに取り押さえられた。しかもそれが警官だったってんだから。世も末よ、なんか最近もあったな。テレビで何でも流れてたろ、世間の注目度って。そういう意味じゃでかい山だよ。なんか音楽家がああだこうだとか。もう痴漢は、ああそういえばありましたね、ネットで炎上してたやつ。確か通勤ラッシュの電車も止めちゃって。ひどかったですよね、警察官のくせに。今日その判決が出るんだが、まあいい結果じゃねえだろうな。無理だっつってんのに被告人が記憶にねえの一点張りでよ。捕まえてください。あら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 、うわやだ、もう絶対こうなりたくねえ。この人電車の中でずっと触ってきた。やだ、スカートの中。違う違う違うってんだ。おいおっさん、痴漢ならな、手の成分とか調べりゃすぐに分かんなよバカ野郎。しかし周りのサラリーマンめちゃめちゃ、何だってんだ、ふざけんなこの野郎。めちゃめちゃ周りのサラリーマン俺とね、正義感強いね。この人さっきと顔違くない？シャンとしてるね。この人誰？はぁ、江原さん、もう少し姿勢を正した方が。ふん、見たことあるわ。その態度でいいことは一つもないです。沙織、来た。沙織です。今さらどうせも判決は決まってるんでしょうが。そういう問題じゃなくて、ただでさえあれなのに本当印象悪いですよ。星野一世、まだ付き合ってんの？君たちどうなの？印象が悪いか。じゃあ裁判長も有罪だと言い渡しやすいですね、きっと。やけになってどうするんですか？まだ決まったわけじゃ。決まりですよ、有罪で。それはつまり全ての準備が整ったということだよ。終わりってことだよって言うと思ったわ。さてここからが本番だ。なんだ？ご起立ください。なんだ準備って。これみんな テクスチャー一緒？なんかちょっと若干違くない？ま、今日は判決聞かされるだけだ。だから沙織君一人でいいんだけどよ。星野君が僕も行きますって聞かねえもんだから。沙織さんの役に立ちたいっていうか、少しでもいいとこ見せたいんでしょうね。でも沙織君に風呂のいる場面なんてまずねえだろう。現実は厳しいな。